様々な人生を垣間見ることができる2チャンネル。今回も、一致によってありがちなメールの返信文を考える安価スレが立てられた。しかし、このスレは思わぬ展開を迎える。これまでにないほどの感動スレへと変貌を遂げる。少々長めだが、簡潔にまとめたので、ぜひ最後まで見届けてほしい。一斉送信に返信したら、知らない人にもメール送ってしまった。そしたら喧嘩売ってきてるような返信が来た。まずメールの内容をさらせ。メアド変えました。了解、いつ飲みに行くよ。ここで間違いに気づく。慌てて iPhone のせいで関係ない人にメール行きました。すんません。謝っているのに、すんません。恥を知れ。礼儀も知らんのか？ってメールが来たんだ。とりあえず12。少々手厳しい相手にメールを誤送信してしまった一致。12へ安価を求める。礼儀とは何か、ぜひ教えてください。送った。返信を待っている間、一致のスペックやことの経緯が綴られる。スペック。俺、24、男。相手、不明。全く知らん人に送ってしまった系。なんでそんなのがアドレス帳に入ってるの？一斉送信したメールに対して返信したら、一斉送信されたアドレス全員に返信されたみたい。返事来ない。他2名の知らんアドレスを入手したから、返事来るまでそいつらに安価するか。ちなみに相手は俺のことを誰か知らない、男か女かも知らない。25、27。携帯に登録したいから写メ送って。送った。レア。送った。A、不明、喧嘩売ってきたやつ。B、不明、始まりは25。C、不明、始まりは27。B から返事来た。写メ？何の？安価忘れた。32、笑顔。B と C も一斉送信された人？だとしたら、B と C に1のメアドバレない？そしたら一斉送信した人にチクられるんでない？そうその通り、チクられたらそれはその時。その可能性もあるけど大丈夫だろ。何の根拠もないけど。B から返事来た。俺の笑顔何に登録するんだ。てかメール送る先間違えてないかい？安価。38。俺のアナルがお前を欲しがっているんだ。OK。送った。これはひどい。返事来た。12に対して。しつこいね。こんなことして、バカ丸だし。あんたと構っている暇ないんだわ。38に対して。すまん、誰かわからん。差し支えなかったらお名前教えてくださいな。A のアンカ、45。B のアンカ、47。させん。おついつい成人です。OK、送った。B の反応が申し訳ねえ。B から返事来た。だから誰だよ。気になって眠れないよ。こいつ、なんで返事返すんだろ。アンカ、51。そうです、私が変なおじさんです。送った。全然面白い展開にならんな。ここでもう一度 A に送ろうか。アンカ、57。56。なあ、スケベしようや。送った。これは、返事が気になる。全然返事来ねえっすわ。明日の返事に期待あげ。明日が楽しみだな。まだ返事来ないのか。1です。残念ながら一切返事が来ません。せっかくだから、メアド変更は受信拒否まで復習メール送ろうかと思うんだが、どうしよう。返事来るような挑発メールがいいな。安価。A、78。B、80。C、82。おい。なんだ、なんだよ、なんですか、その虫は。いいねえ、最高だねえ、愉快に素敵に決まっちまったぞ、オラー。かっこよく返信メールしてみろっての。オッケー、送った。アナルがお前の返事を待ってる。オッケー、送った。ちなみに、A に送ったメールが、メーラーデイモンから返信来た。メーラーデイモンとは、メールサーバーが自動的に送信元に送る英文のメールである。LINE が主流の現在は馴染みのない人も多いが、送り先のアドレスが違う時や、受信拒否された際に自動で送られてくるプログラムだ。80。送った。B から返事来た。いや、だから誰なんだ君は。いい加減名前を教えてくれ。A の報復として、メアドで IK 登録しておくわ。わろた。受信拒否された腹いせに、とんでもないことをする一致。A には迷惑メールがたくさん届き、困惑していることだろう。俺か？俺はアクセラレータ、触れたもののベクトルを操ることができる能力者だが、まさか知らねえってわけじゃねえだろうな。とことん中2でいけ。B の返信に84でいくわ。返事来た。マジか。そんな大物が知り合いにいたとは。あと、すまんが写メは勘弁してくれ。写真とか写るの好きじゃないんだ。こいつ何者なんだ。安価、90。まさかお前、上条って名前じゃねえだろうな。送ってみた。返事来たけど。残念ながら違うな。普通すぎて笑えねえ。安価、95。寺生まれの T さんですか？送った。返事来た。寺で生まれた覚えはないし、イニシャルは T ではないが。こいつはもしかして、フラグ期待してんじゃねえだろうな。安価、100。
99。じゃあ、イニシャル D? オッケー、送った。懐かしい。返信来た。そうそう、86で峠をズバーっと。ってなんでやねん。なんだこいつ、ノリがいいぞ。アンカ、105。B は、完全に不審人物な一致に対して、警戒に乗ってくれる。いいやつに違いない。なあ、スケベしようや。送った。どんな返事が来るのか。返事来た。意味がわからんよ。あと、若干身の危険を感じるので勘弁してください。強気で言ったら返事来ない気がす。111。すまんな、実は俺もあんたが誰かわからないんだけど。なんか遊んでみた。ってパンツ何色?送信した。B は意外と面白いやつかもな。ちょ、返事来た。知らないのかよ。ちなみにパンツは紺色のトランクスだ。甲羅吹きそうになったじゃねえか。アンカ、116。115。一斉送信したら知らないメアド混じってたからメールしちゃった。ここから広がる友達のは、だろ?送った。返事来た。ありだね。たまにはこんな出会いもいいんじゃないかな。ありなのかよ。誰かこいつに変化球を。123。ゴリ押し121。残念、君の返事はファールだ。友達にならないか?ストレートこそホームランの近道さ、バッティングの基本だぜ。オッケー、送った。123の気合を込めて送信したぜ。ここで返事受信。これだけ長く対話してるんだから、もう友達だな。そして明日朝早いから、もう寝るよ。お前らのおかげで友達一人増えたぜ。相手は寝るらしいから、本日ラストアンカ、129。よかったぜ。なあ、スケベしようや。オッケー、送った。またこれか。返事は明日だな。おつ、最終的には会えるレベルに持ってきたいな。明日に来たい。一のリア友のアド編から始まったから、案外顔見知りかもしれんよな。女だったら最高なのに。こんなメールに返信する B ってどんなやつなんだろう。一のためにも、B のためにも、保守っちゃうんだから。B の続きを期待して保守。今後の展開に期待を辞したスレミンたちは、A と B からの返信を待つためにスレを保守する。おっし、今日も友達と仲を深めようと思う。昨日のラス目から返事が来ないので、親睦を深める気合の一発目を頼む。146。なあ、デュエルしようぜ。送信しました。A からの返事はもう期待できない。平日のせいか、返事が全く来ないぞ。返事が来たぞ。遊戯王はわからん。ちょっとそっけない。まあ俺もわからないけど。なんて返そうか、155。とりあえず、自己紹介しないか。オッケー、送った。ワクテ貸してきたお。自己紹介。呼び名、スペルマ。趣味、さすらいのジョニー。職業、無職。好きなもの、おにゃの子。嫌いなもの、嫌いなものはあれです、あの、テレビのリモコンです。よくてから滑り落ちますよね。恋人の有無、恋人はいないけど、好きな人なら、チラッチラ、秘密だけどね。送った。向こうの自己紹介に期待。こんな形で友達ができて目から汗が止まらねえ。まさかの出会いに歓喜はまるいっち、スペルマ。B の自己紹介に期待。返事来たぞおい。名前は人王が。趣味はあわしらいじめ。仕事は、無職?自営業?好きなことはハンターを倒すこと。嫌いなことはイビル城の乱入、かな。ググったら MHP さんかよ。MHF しかやったことねえ。どう変身しようか。190。てか187って、ものっそい中2だな。え?ごめん。イビル城考えたのはいなんや。堪忍な。イビル城とは、ゲーム、モンスターハンターに出てくるモンスター。初心者向けランクのクエストで乱入されると、あらゆる生物を食い尽くす、厄介でしつこいやつ。多くのハンターのトラウマ的存在だ。緑色でゴツゴツした見た目や、底なしの食欲から、通称、ゴーヤ、腹ペッコと呼ばれている。オケ送った。MHP さんやっていれば一緒に遊べたな。今から買ってこよう。ちなみに、MHP さんはモンスターハンターポータブルサードのことで、MHF は、モンスターハンターフロンティアオンラインを指す。B の MHP さんは PSP で遊べるが、一致の MHF は、Windows パソコンで遊ぶものなので、一緒に遊ぶことができないのだ。PSP すら持っていない。財布には1000円しか入っていない。失業保険があと数日で入る。返事来た。マジか。あの肉食ゴーヤ考えたの、君か。ここからモンハンネタか、12全開で親睦を深めよう。200。禁欲しても尽くしは尽くしだぞ。オケ、送った。突然話が変わったな。返信まだか。と、返信来た。うん?つまり、どういうことだってばよ。誰か説明を、210。つまり、一緒にオナキンしないか?オッケー、送った。せっかくだから、しないか、をしないか、にしてみた。返信来た。それは構わんけど。
何日くらいだい？こいつやる気だ。日数、217。失敗した時の罰ゲーム、220。一週間。モンハンコスプレ。オケ、送った。PSP 買おうかな。せっかくできた友達、大切にしないとね。一週間くらい余裕だぜ。安価でオナキン。わろた。ところで返信は？返信来ない、オナキン一週間がきついのかな。返事が来ないので、明日の朝一メールを安価、235。ビンビンに朝立ちしましたお。オケ、明日の朝一で送る。いい友達ができてよかったな。保守。まだかな。とりあえず返事来た。217のオナキン日数と罰ゲームに対して。承知いたした。失敗したらバケツヘルムにふんどしか。ちなみに、朝一メール、235は、昼間気づいたんだが、女友達に間違って送っちゃったよ。返事が来ないのが怖い。ジンオーガさんへメール安価でもしよう、255。オフ。ふんどしはお互いでプレゼントね。オケ。送った。今日は頭痛がひどい。お大事に。返事来ないの？欲しさせていただくでござる。スペルママだ？被災地だったら、生きてるのを祈る。察しの言い方はお気づきであろう。一致の投稿が途絶えて数日後。2011年3月11日は、東日本大震災が起きた日である。東北や関東圏に甚大な被害が及び、一致のレスが途絶えたのだ。まさ、かな。無事でありますように。今来た、心配だな。追いついた。やばくねえか。心配になってきた。多くのスレミンが心配し見守り、涙を流すも一致は一向に現れない。追いついた。無事を祈る。追いついた。そういうことか。涙が止まんねえ。せっかく友達できかけてたのにな。おいおい大丈夫かよ。これからだったのに。生きてることを祈って、保守。追いついた。嘘だろ？保守。頼むから生きててくれ。普通に生きてるよ。きっと避難所生活なんだよ。保守。被災地の人だったっぽいな。無事でいてくれ。明日で1ヶ月だぞ。ほんとだ。そんなに経つのか。一よ。まだ戻らないのか。全力で叫ぶ。ぬるぽ、保守。が。一月経つも、一致が戻ることを信じてスレを必死で欲し続けるスレミンたち。そして、震災後の4月14日の夜、やっと一致が帰ってくる。一致だけど、ちょっと身の回りの整理つけてきた。今回の地震で住んでいたマンションが流された。地震の時に肋骨折って、ちょっと前まで病院いたけど、今は実家に帰ってきて書き込んでいる。まだ肋骨痛むけど、これからどうしようか考えています。今回できた友達にメール送ったけど返事来ない。名前もわからない人だけど無事でいてほしい。みんな待っててくれたようで嬉しい。心配おかけしました。一は無事です。うわぁ、本当に一なんか。おかえり。生きててよかった。マジで一、おかえり。おかえり。マジで被災してたのか。とにかく生きていてよかったよ。一よ、本当に無事でよかった。生きててよかった。スレミンたちが安堵したところで、さらに一は衝撃的な報告をするのだった。もう一つ報告あったんだ。肋骨折って苦しんでいる俺を助けてくれた人の友人に描いて、避難所まで一緒に付き添いしてくれた。携帯に入っている友人とか安否確認してる時に、ちょっと話題振ったら A だったみたいな。A とは仲良くなれたけど、B と C はわからない。メアド変更した友人もわからない。死亡の身元確認できた一覧に載っていないから、生きていると信じたい。おかえり。A ってあの A？ すごい偶然だな。スレが残っていたのもびっくりだけど、みんな優しくて涙止まらん。助かった時もそうだけど、今もすごい嬉しい。生きててよかった。今日は気持ちよく眠れそうだ。よかった。本当によかった。おかえり。無事で何よりだ。B が心配だな。しかし、一が無事で何よりだ。おかえり。生きてて本当によかった。実家の身の回りの買い物と片付け終わった。いない間に書き越してくれたみんな愛してる。現状報告として、仙台から函館へ避難した。A とは電話とかしてるけど、現地でボランティアしてるらしい。俺は職場とも連絡取れないし、まだ現地が気になるから、肋骨も良くなったらボランティアしに行く予定です。向こうにある荷物とか探さないと、見つかるわけない。とりあえず今は体直すことと、少しでも現実を受け入れるために、カウンセラー行ってる。今は落ち着いたけど、夜中目が覚めたり、目の前で流される光景が夢で見たりして、なかなか落ち着かなかったけど、だいぶ落ち着いてきました。無理すんなよ。体が一番大事。時間がかかるなら時間をかけた方がいい。辛いと思うけど、今は無理せんとゆっくり休め。一の友達が無事でいることを祈る。一、今はゆっくり休め。体直すのが最優先だもんな。俺たちは待ってるぜ。
イッチの心身を心配する優しいスレミンたちの声かけが止まない中、イッチは、A との出会いを綴っていく。被災地の実情や細かいニュアンスがわかるので、ぜひ見てほしいところではあるが、ここからは、イッチが被災した際のリアルな描写が含まれるので、苦手な方は注意してください。ちょっと、A との劇的な出会いを書こうと思う。3月11日、休日だったので昼から部屋の掃除していたら突然地震発生。ちょうど本棚の本を戻している時だったから本棚が倒れてきて肋骨負傷、あまり記憶ない。とりあえず本棚から脱出して外へ出る。他の部屋の人たちも外へ出てきていて大きな地震というのを認識。この時に同じマンションの友人とメール相手の A と出会う。この時はまだ A と気づいていない。外で地震が収まるのを待っていると消防車？警察？がサイレン鳴らしながら津波が来ます、高台や屋内へ避難してくださいと言いながら走り去っていく。多くの人は車に乗って遠くへ行こうとしていたが、俺たちは自転車しかなかったため友人と A に肩貸してもらって友人の部屋に避難。地震でテレビとか PC の液晶壊れていたので情報を得る手段がなかったけど、津波も強くないと思っていた。窓から津波が来るのが見えて、ああ津波来たわーみたいな感じで話していたんだ。1回目の津波が到達した時はあまりひどくなかったから、食料とか集めていたところ、2回目の津波で道路が完全水没した時に、これやばいわ、みたいな感じになって屋上へ避難。その途中ずっと A が肩貸してくれた。友人はマンション内の人に屋上避難を呼びかけるためにピンポンダッシュしていたらしい。屋上に逃げたけど、結局津波のパワーに負けて流されちゃうんだが、奇跡的に近くの学校にぶつかって、A が飛び移ろうとか言い出すもんだから、学校の窓割って飛び移る。飛ぶ時に肋骨痛かったけど、死にたくない一心で飛んだ。を死にたくない気持ちってすごいんだなって思った。全員が飛び移れなくて何人かマンション屋上に残したまま流されていった。この時の人は生存不明流れていくの見た時涙止まらんかったな。学校で救助を待つって感じ。この時 A の優しさに濡れそうになった。続きはまた今度、需要があれば。すげえ、津波の状況をこんなに克明に書いてるの初めて見た。津波ってやっぱ半端ねえんだな。とりあえず1オツ。奇跡というか、お前前世でよっぽど善行したんだろな。あれは忘れないな。みんなパニック状態だったけど、A が元自衛隊だったからみんな落ち着かせてくれたな。 A いなかったらみんな冷静さを失っていたと思う。自衛官は礼儀正しいから、最初のきっかけメールが来たんだよ。間違っておいて、なんだそんな言い回しはって縁だったんだろうな。改めて今追いついた。589読んだけど、A が学校に飛び移ろうって言ってなかったら、1は多分死んでたんだよな。A が自衛隊だったことといい、こういうことって本当にあるんだな。奇跡としか言いようがない。元自衛官の A のおかげで、命を繋いだ H。非常事態では、A のような頼れる人物がいることで、救われた人は多いだろう。神王賀さんは無事なのか？神王賀さんは未だ連絡取れない。どこかの避難所にいると願いたい。共通の友人も避難所で生活していると思っている。あの時の出来事は忘れたくても忘れられないから、文章として書いてる時は思い出しちゃってガクブルだけど、書いてると心が落ち着くっていうか、現実として受け止めている自分がいるから、書き終わると安心するんだ。書ける時に書いてね。ちょ、今読み返してたら、1、報復で A のメアド出会い系に登録してるじゃねえか。謝っとけよ。しかし、確かに A には謝っていた方が無難。A に惚れた。1がいい友達に囲まれてて羨ましいよ。しかし A って同じマンションだったのな。友達つながりでそう遠くはないにしろ、奇跡的だな。同じマンションの友人の友人が A だから、A は同じマンションではないと思う。がしかし、すごい確率の出会いだな。ヌルポ。また数日後、1が戻って報告をした。自分がかなり大変な状況に置かれながらも、現場のことを刻々と綴ってくれる1に涙が出そうだ。ただいま。待っててくれてありがとう。あっとみんなにただいま。ちょっと報告。肋骨良くなってきて、体ひねっても痛くなくなった。でもくしゃみするとちょっと痛い。ちなみに A は同じマンションに住んでいないです。友人宅にたまたま A が遊びに来ていたんだ。A のメアド。出会い系に登録したの忘れてた。ゴールデンウィーク明けに現地行くから、その時謝ります。許してくれるよね。前回の続き。何人か学校に飛び移ったら、校内には避難してきた人とか子供たちがいっぱいだった。先生や大人たちが誰いる誰いないって確認していた。実際学校での救助待ちは2日くらいだったかな。食料、トイレ、夜の寒さとかマジやばかった。懐中電灯はあったけど夜はカーテンを毛布代わりにして寝た。
食料は何もないような状況だから、すぐ救助来なくて一日が長いって思ったし、夜が怖い、寒くて眠れない。腹が減ったけど何もない、肋骨も痛い。救助も来ない。涙が出そうな時もあったけど、似たような状況の子供たちが元気にしているのを見て、頑張ろう、って思ったな。A もみんなに話しかけたり、子供たちと遊んだりして、周りに気を使っていたのを見て、やべえかっこいいって思った。救助来た時とか、最後まで残って全員救助されるまで待っていたり、頼れる男のオーラが出ていたわ。おかえり。被災地、かなり深刻らしいね。自分の大学、キャンパス、三陸にもあって、もろに学生が住んでいるとこやられたらしい。未だ50人、行方不明だし。一面何もない状態だとか。星ぬるぽ。星が。700か。すれ立った時から見てたけど、こんな展開になるとは、息すら思わんかったろうな。みんなの優しさに。星ぬるぽ。マンションが流される、というのがイメージできん。そこから学校にぶつかり、飛び移るというのもさらにわからない。すごいな。一致の投稿を待ちわびるスレミンたちで賑わい、レスの数はすでに750を超えそうである。ここで、また一致が報告をしてくれる。ちょっと報告あります。4月下旬から肋骨も治ってきて、実は今、被災地に来て、A と一緒にボランティアしているんだ。iPhone から書き込もうとしたら書き込めなかったので、A の友人の回線借りてます。先日、A に会って謝ったんだ。そしたら結構怒られました。でも、受信拒否したからいいんだ、と許してくれました。お世話になった避難所で。よう、元気してたか？おう、あばらくっついたか？くっついたから手伝いに来たんだよ。正直来ると思っていなかったわ。見直した。でも、やることなんてほとんどないけど、助かるわ。片付けとか、やること多すぎじゃないの？ボランティアセンターみたいなのが機能していなくて、ボランティアが余っているから、無駄な人多すぎだわ。なるほどな。俺来ない方が良かった？うん、怪我人はいらん。寝るところも考えてないだろ？うん。ボランティアが集まるところあるかなって思ってた。俺の仮設住宅あるからそこへ来い。避難所はピリピリしてて、いると辛いぞ。ありがとう、即席ラーメンとか持ってきたぞ。ここでそれ出すと取り合いになるから、後でな。こんな会話をしながら仮設住宅へ行った途中、現場の状況とか話してました。水道、食事、暖房設備、通信関係は、でっかいアンテナつけた車両が数台止まっている。制限はあるけど、なんとかなっているみたい。被災者は、ある程度仮設住宅とか疎開して、避難所離れているかな。でも財産流された人、お金がない人、は避難所生活らしい。避難所の中でも、お金ある人は商店みたいなところで買い物してるけど、お金ない人は支給品しか食べられない。だから、即席ラーメンとか、避難所では絶対に出すな、って言われたみたい。お菓子とか持ってきてたけど、子供に絶対にあげるなって言われた、些細なことが争い事の始まりらしい。お金あるけど車ない人は、車ある人に買い物頼むけど、ガソリン代をめちゃ取られていたり、貴重品の盗難みたいなのもあるみたい。治安が悪いし、空気も悪い、おかしくなるような場所だわ。まだまだたくさん報告したいけど、この辺りで。次回は謝って怒られたところかな。現地に着いてから、レッドバロン仙台で KLX125 買いました。被災地で現在連絡係、買い出し係として大活躍中です。燃費もなかなかいいですよ。許してもらえてよかったな。しかし被災地がそんなにカオスとは。B の安否はまだわからないのか？ボランティア、ご苦労様。次を楽しみに待ってる。追いついた。何気なく開いたスレでこんな気持ちになるなんて。とりあえずは、1が無事でよかった。現実は想像より厳しい。B はきっと生きてる。自慢のノリの良さで、今頃ワイワイやってるだろ。が、B、無事でいてくれ。一致の安価メールに律儀に返信し、ノリが良かった B。モンハンが大好きだった B は無事なのか。スレミンたちは、そわそわしながらも、一致の報告を待ちわびる。俺は元気だ。疲れているけど元気だ。みんな元気か。復興に何年かかるかわからんけど、みんな応援してくれよな。仮設住宅での話から、昨日までの大きな出来事書きます。俺は A と一緒に支援物資の仕分けや、ボランティアセンター設立とか、仮設住宅受付とかやってます。ライフラインは制限ありだけど使える状態、通信網は徐々に復活してるみたい。避難者は少しずつ減っている。県外避難だよね。年配の人とか行く当てがない人は残っていますね。前回の続き、仮設住宅内でボランティア状況やこれからのことを話しして、出会い系登録の話をしました。前に俺が入院中に、友人たちの安否確認したじゃん。ああ、何人か連絡つかなかったよな。でさ、礼儀のないメールしたのが A だったじゃん。あったなそんなの、もう忘れろよ。実はさ、あのメールめちゃくちゃムカついてさ、出会い系に何十件も登録しちまったんだよ。ああ、
本当にごめんなさい。なぜあんなことしたのか覚えていないんだけど、ご迷惑おかけしました。ごめんなさい。ああ、変なところからめ。じゃメール来たわ。マジなんなんこれって思ったわ。登録した後どう思った？登録終わった後は、ざまあ。って思ったけど、神王がとメールしてたら、なんであんなことしたんだろう。って後悔した。神王が？誰だよそれ。あのメール一斉送信したじゃん。あの中で返事来て友達になった人。関係ない人だけど、その人に言われて後悔しました。反省したんならいいんじゃね。俺はメアド変えたからいいからさ。それより、神王がって生きてるの？本名わからないし、メール返事来ないし、わかんないんだよね。S、メアド変更した共通の友人にも連絡つかないし。S は今、実家に避難してる。神王が？12秒みたいなやつのメアド教えろよ。これこれ。ああ、こいつか。知ってるけど、知らん。高校の時同じクラスだったけど、影薄すぎて覚えてない。明日 S に聞いてみよう。生きてるといいな。でも、本当にごめんなさい。もう気にするなって、こうして出会えて、生きてる。いい経験じゃね。俺が助けてたのが、あのメールのやつとかドラマかよ。ありがとう。奇跡だよね。まさか、ボランティアは口実で、謝りに来たとかじゃねえよな。違う違う。お世話になった土地で、なんかしたいと思ってさ。どうだか。お前いいやつだな。これからもよろしくな。よろしく。って感じになりました。結果許してくれた。ああ？って言われた時、殺されるって思ったけど、仲直りしました。5月11日。黙祷の時間が終わって、仮設住宅で休んでいると。疲れたな、もう2ヶ月だよ。いつまでこの景色続くんだろう。もう2ヶ月か。瓦礫の撤去もできてないもんな。でも、ボランティア増えてるし、重機だって入ってきてるし、もう少し頑張ろう。今やってることって、お金にならないけど、意味のある行動じゃん。俺さ、自衛隊辞めてから、仕事していなかったんだよ。今やってることって、自衛隊だってやっててさ。結局、自衛隊辞めても似たようなことしてて、なんで辞めたんだろうって思う。なんで辞めたん？なんでだったかな、試験に落ちたんだよ。2年ごとに試験あって、受かれば、期間なしの正規の隊員になれるんだけど、落ちたから辞めたんだったかな。後悔してるの？してない、でも今はしてるかも。今はここ終わったら、休んでからまた試験受けたいな。受ければいいさ。A には自衛隊が似合ってる、なんか頼れるし。俺なんて、仕事辞めて何も考えずニートしてたよ。今はニートでよかったって思う。仕事してる時は毎日が嫌だったけど、今は充実じゃないけど、楽しいってのも変だけど。ボランティア終わったら、なんか新しい仕事探せそう。って思える毎日だし。もう少し頑張ろうか。って寝たんだけど、A の様子が変だった。いつも以上に弱気になってた気がするんだ。2日後 A が倒れた。疲労蓄積と寝不足だったらしいけど、かなり焦りました。続き。2から3日入院しているとき、知らない女性が病室にいた。こんにちは。こんにちは。A の知り合いの方ですか？ A とお付き合いしている D の姉です。あ、彼女いたのか。でも、なんでお姉さんが？ここに？ D はお怪我でもされたんですか？ D はこの前遺体が見つかりました。ここでボランティアしてるって聞いたので、渡したいものがあったので来ました。そしたら、ここ休んでいると聞いたので伺いました。あ、そうでしたか。寝不足状態で動いていたから、貧血みたいなもんです。A ならすぐ治ります。そうですね。あなたは A の友人ですか？そうっすね。避難するとき助けてもらったのが出会いですけど、今、一緒にボランティアしてます。俺の経緯やらいろんな話を少しした。めっちゃ美人で緊張したので内容覚えていない。くんかしたい匂いでした。あなたはいい人ですね。A の支えになって頑張ってください。時間なのでこれで失礼しますね。また来ます。こいつ、本当に寝不足だったんだな、起きない。ゆっくりさせてあげましょう、また時間改めて来ます。あなたもいろいろお忙しいでしょうから、起きたら連絡しましょうか？あ、はいお願いします、こちらにお願いします。わかりました、起きたら電話しますね。こうして、美人なお姉さんとのレクリエーションは終わりました。次の日 A に会いに行った時に、D と D の姉の話をしました。元気か？昨日 D さんのお姉さん来てたよ。え、そっか、なんか言ってた？D さんの遺体が見つかったって。それと渡したいものあるって言ってた。そっか。起きたら連絡するって約束してるから、連絡してくる。おう。今来るってさ、俺は戻るわ。元気出せよ。ありがとう、ちょっと待って。いや、なんでもない。話したくなったらいつでも聞いてやる。今はゆっくりしてな。家で待ってるよ。ありがとうな。D の姉と A が、何を話したかわかりませんが、昨日 A が退院しました。昨日の出来事、今日の出来事、明日に書きたいと思います。ネットにつなげる環境に行く機会があまりないですが、書いていきますね。
欲していただいてる方、ぬるぼしていただいてる方、ありがとう。お疲れ。が、して待ってる。先代だったのか。同じ境遇だったのだな。若林区の方だよね。頑張って。瓦礫撤去が進んでいない地域あるけど、徐々に仮設住宅や支援物資搬入されてるから、もう少し頑張ろうな。A、友達なった。B、行方不明。C は？お帰り1。A は、残念だったな。すぐには気が晴れんと思うが、励ましてやれよ。お疲れ&お帰り。こんなにスレの内容が変わるとは思わなかった。1と A、本当にいい関係だな。この出会い、奇跡のようだけど、必然な気もする。1も A も、体大事に。いかんわ。年寄りは涙もろくなる。昨日の続き、病院へ。退院おめでとう、しばらく休もうぜ。おう、2から3日休んで、また頑張ろう。行きたいところあるんだろ？二血でツーリング行こうぜ。125で二血とか。パンクしたらどうするんだよ。大丈夫。ゲル状のパンク修理キットあるから。使い方わかんの？知らんけど、説明書通りやれば大丈夫じゃね？遭難させる気かよ。俺が使い方わかるからいいけどよ。ならオッケー。 A の彼女の D が仮土葬される現場へ。火葬が間に合わないから、腐敗とか防ぐため、土葬して火葬待ちって感じ。知らない人だけど、やっぱり埋葬ってすごい悲しいですね。花なんて売っていないから、国？役所？が用意した少しばかりの花と、知人友人の手紙を添えることしかできませんでした。いくら仮土葬でもちゃんと埋葬したいけど、それが難しいのが現状です。この仮土葬に S が来ていたから、B のこと聞きました。A を思うと心が痛いが、B に関する新たな情報が入る。B は無事なのか。無事でいてほしい。おい、S だよな。お、生きてたのか。なんで連絡しないんだよ。携帯流されてさ。連絡しようにも連絡先、携帯に入っているから、わからないじゃん。高校同じだった奴は、名簿から連絡できたけど。まあ、確かに。自分の番号すらわからないもんな。でも生きててよかったよ。でさ、B さんって生きてるか知ってる？え？ B？ お前 B のこと知ってるん？ああ、ちょっとね。あいつは生きてる。元気だけど元気ないわ。生きてる。元気がないって？地震と津波でさ。右手、折れたんだよ。でさ、お、にできないって嘆いてた。おま、めっちゃ焦ったべ。あいつにとってお、には日課なんだよ。多分、お、にできる状況かよ。アホだな。B はどこにいるん？ A の入院してたとこだよ。マジかよ。行こうぜ。ああ、あと C、メアドは？C は、市役所で働いてるから、めちゃくちゃ忙しいんじゃね？そうなんだ、メールの返事来ないから、心配してさ。市役所だから忙しいんだろうな。B のところへ行こうぜ。C と B の安否が確認できたんだ。今でも信じられん。早速会いに行きましたよっと。おい B、本持ってきたぞ。看護婦系か？いや、ロリ系だ。看護婦系じゃないとフラグ立たないじゃないか。フラグなんかねえよ。お、禁止ろよ。左手じゃいけないからできません。てかどちらさん？スペルマと申します。え？いや待てよ。スペルマ？あの、超能力使えるやつだよな。触れたもののなんかを操る。おう、地震で頭打ってやり方忘れたけど、そうだが何か？おい、お前ら、頭大丈夫か？大丈夫だ、問題ない。多少ずれてたけど、同じ返しをした。そうか、あれ、じゃね、何年ぶりだろう。そうだ、中学の時貸したお金、返してもらえません。え、借りてたっけ？うん、週1で3000円持ってこい、って蹴られたの覚えてる。うわぁ。あ、え？マジで覚えてない。いじめる方は忘れても、いじめられた方は忘れない。マジか。ごめん、覚えていない。嘘ですさあせん。てめぇ。ごめん、冗談だよ。お、にできてなくておかしくなってきたんだ。どんだけしたいんだよ。もうね。2ヶ月と2週間くらいしてない。そんなことは聞いてない。わら。まあまあ、俺は元気だ。頭打ったのかな。重傷だな。ち、子は死んでるな。いつでもビンビンだ。元気だから、もう行こうか。そうだな。助けてくれ、無精したらどうしよう。って毎日思うんだ。また来るわ。気をつけて帰れよ、俺のこと忘れるなよ。B はリアルでもメールみたいなやつだった。こいつとリアルで友達になってたら、人生楽しそうだなと思ったけど、絡みにくいやつだなと思ったよ。実際、もっと会話してるんだけど、覚えている範囲です。B の前向き？バカみたいなやりとりで、A も少し元気が出たみたいでした。これから一緒に笑顔を増やそう。って意気込んで明日から頑張ります。A、恩人、友人。
B、生きてる、仲良くなった。C、生きてる、でも会ってないのでいつか会いに行く。S、生きてる、生きている人と出会える喜び、亡くなった人の悲しみを現場で感じました。失ったものは大きいけど、人のつながり出会いという見えないもの、生きる喜びを感じました。今回の東日本大震災で亡くなった方々、ご冥福をお祈りいたします。生のある現場で希望を忘れない避難者を応援できるように、これからも頑張っていこうと思います。すれ立てた時はこんなことになるなんて想像してなかった。こんな素晴らしい出会いのきっかけが2ちゃんでできるなんて思っていませんでした。被災後にみんなの温かい保守が俺の元気になりました。被災地復興にどれだけの時間がかかるかわかりません。皆さんの協力なしでは日本は立ち直れません。みんなで、千まで、日本を応援しましょう。おかえり。B も C も生きていてよかったな。俺は千までとかではなく、いつまでも日本を応援するぜ。やっぱり、ちょっとした人とのつながりでも大きな財産だよ。このスレのつながりも、きっと将来大きな財産になるはず。こっちこそ、一に元気をもらった。大変な中書いてくれてありがとう。ずっと応援する。頑張れ一。そして日本。頑張れ東北。頑張れ日本。頑張れ一。たった3ヶ月で一人の男がこんなに成長するスレがあるから、VIP プラスは見逃せんな。流された屋上の人たちが無事でありますように。D さんの冥福も祈りたい。本当に無事でよかった。肋骨はもう大丈夫なのか？無理すんなよ。ちょっと報告。肋骨大丈夫です。あと、ちょっと報告。雨とか怖い。ちょっとした雨や地震が恐怖するような状況だわ。こっちの状況はあんまり変化ないけど。仮設住宅とかコンビニ？スーパー？露店みたいな感じで最低限生活できるようになってきた。ただ、日に日に身元確認死亡者名簿が0人だったり、数人だったり、安否状況がわからない人とか多いみたい。名前出ないってことは生きてる確率もあるだろうけど、せめて遺体は見つかってほしいよね。それでも、前みたいな絶望感はなくなってきてる。みんなに笑顔が戻ってきたかなって思う。頑張れ日本。頑張れ東北。気づいたら1000近いんだな。あの歴史的な大地震のせいで、スレの内容どころか日本が大きく変わっちまった。運命をまたいだスレになったな。踏まれても、根強く忍べ、道草の、やがて花咲く、春ぞ来るらん、一に幸あれ。人と人とのつながりって、本当にすごいね。一さん、これからも頑張ってくだぬるぽ。ががもう終わってしまうのかぬるぽ。このスレも終わりか。一、つながりを大切にね。せんなら、みんな幸せ。気持ちよく終わりを迎えたスレ。これほどまでに感動させられるスレはあっただろうか。地スレを期待する声も多かったが、これ以降一気は現れることはなかった。東日本大震災により亡くなられた方々のご冥福をお祈りいたします。最後までご視聴いただきありがとうございます。人との出会い方は様々ですが、どんな出会い方をしても、つながりを大切にしたいと思える話でしたね。皆さんは、不思議な出会いや縁を感じたことはありますか？ぜひ、動画の感想と一緒に教えてください。この動画が気に入っていただけましたら、高評価と、チャンネル登録もお願いいたします。